っちしかいじれないんで、あ、はい、すごい上下が逆転してるなこれ。そうですね、結構来てますね。それは見ないでやりたい。はい、ついたかな。はい、はい、じゃあよろしくお願いします。お願いします。お願いします。今日はあの人工知能というか AI のお話について、あの偉い先生とお話しするという回です。あ、どうも、あ、よろしくお願いします。お願いします。はい、普通に始めていただいて大丈夫ですか。ちょっと初めにどうしてこういう座談会が企画されたのかという、はい、ちょっと私の方から説明させていただいてよろしいでしょうか。はい、私は東京大学の篠田と言います。よろしくお願いします。実はですね、これのアイデアを出されたのはここにいらっしゃる富士通研究所の、豊田さんから、はい、あのぜひ大学さんの話を伺いたいということで企画されたんですけども、実は私たち、ちょっと説明しますと、これJETAという組織のですね、会議室にいます。JETAっていうのはですね、電子情報技術産業協会ということで、まあ、いわゆる業界の、その、電子技術とかですね、IT 技術の業界の団体で、ここでこう集まって、まあ、ディスカッションして、次の時代にですね、どういうふうな技術が重要になってくるかっていうのをいろいろ調査したりとか、であるいはそれをですね、まあ、政策として提言したりとか、それがJETAの役割です。うん、普段はですね、これで調査してお呼びするときに、大体大学の先生とかですね、研究所の、まあ、非常に活躍されている先生とかをお呼びして話を聞くというのが普段なんですけども、今日はちょっと変わった感じというか、それにとらず魅力的な方なんですけども、大学さんをお呼びすることになったということなんですね。で、どうしてですね、こういう真面目なグループの人、集団がですね、大吾さんに、ね、話を聞きたいかということなんですけども、はい、実はですね、この、我々が今いるのは、その JETA って言っても大きい組織なんで、その中の小さい一つの分科会で、感染センシング技術分科会というところに私たち所属してるんですね。はい、で、そこに、大手の企業の方とか、まあ、大学のメンバーが入って、まあ、調査をするんですけども、感性っていうのはだから、感じる性質の感性ですね。うん、人がどういうふうなことを感じているか、好きなのか嫌いなのかというのを、まあ、センシングっていうのは、まあ、はっきり言うとセンサーとコンピューターで、まあ、計測するということなんですね。で、実は感性っていうのはもちろん昔も今も非常に重要で、最終的に、人々がですね、物を買ったりするのを決めるのは結局好き嫌い、これ気に入ったから買うということで、最後その人たちを行動を決めているのは感性でして、だから企業の売上、ビジネスの収益も全部その感性で決まってるんですけども、うん、今まではどちらかというとですね、その感性の方を担当するのはデザイナーさんだったりとかですね、で、あるいは商品企画する人 で技術者っていうのは、まあ、もちろんそのデザイナーさんがデザインできる幅を広げるように、まあ、技術を進歩させるっていうのはあるんだけど、うん、まあ、基本的には分業してて、あんまり技術者っていうのは感性はまあ、メインのテーマじゃなくて、むしろ逆に言うと技術者など最初に教わることは、いかに感性を排除して、客観的な技術を育てて物を作るかという理系っぽい感じですね。そうですね、いわゆるそうですね、まあ、大学さんもそうだと思います。ところがですね、最近まあ皆さんもご存知と思うんですけども、 AI、 特にその機械学習という技術が非常に発達してきまして、そういうものをベースにしますと、いわゆるそのエンジニアにとってもですね、感性っていうのがまともに扱える対象になってきちゃったんですね。割とメインストリームに入ってきちゃったんですね。で、それはどういうことかっていうと、今までですね、テレビカメラで、例えば人の顔を映して、はい、その人が何考えてるかを推察するっていうと、まあ、実際できないわけ、まあ、まともに使えるのはできそうにないということなんですけども、実はその最近の最新の技術を使うと、そろそろ手が届くんじゃないかなっていうような段階に来てるんですね。ちょっとこれを説明するためにね、ある、ちょっと、あんまり宣伝にならないようにしたいんですけど、もう全然もう好きなだけ宣伝したいで大丈夫だ、大丈夫だ、番組あるこの参加企業、ある参加企業の大手の参加企業の CM をですね、はい、ちょっと見ていただきたいんですけども、はい、あんまり頻繁には流されてないけども、もしかしたら見たことあるかもしれない。あ、ごめん。すごいですね。今までじゃあ感性で行われてきたことをどうやったら感性じゃなくて客観的にできるのかっていう話ってことですね。そうだね。
これあのだから商品棚で人眺めてるんですけども、今まではだから買わないと、買ってレジ払わない限り人がどう感じてるか分かんないんだけど、もうカメラ例えばこれはあのあれですね、オペレーターが何か言った時にこの人どんな怒ってんのかなってことも満足してんのかなって分からないで返事するとなかなかうまくいかないわけですよね。ところだけどこういうの声のトーンとかですね、どこを見てるとか、であるいはその時の表情とかまでやるしろかなりだからその人が何考えてるかっていうのが分かるだろうと。で、まあ、実際これがもう本当に商品として出始めてきてるというのが段階なんで、もちろんまだまだ技術的課題は多いことに言ってもそうしますとです、ね、相当面白いですね。これも僕仕事なくなりますよ。そろそろ引退、そろそろ引退するよ。ごめんなさい、ちょっと余計なことかもしれないけど、だから、多分それは絶対なくて、その、なんていうか、囲碁のコンピューターが人間に勝ったって、はい、別に囲碁棋士は今までなくならないし、今までより面白くなる様子もあるんですよね。で、なんだけど、やっぱり大悟さんの本を私も読ませていただきましたけども、非常にやっぱり観察が鋭くて、つまり我々はだから人間のどこを観察すればその心が分かるのかっていうのの、やっぱりヒントが相当いただけそうだなということで、よくわかりました、はい、あのマイクの角度上げましょうあどうぞどうぞお話ししながらで大丈夫です、はい、そういう企画になったということでございます。これ多分ニコニコを見てる人たちは多分予想してるよりも今日面白い話だということをですね、多分ちょっと分かってもらってちょっと近づけて、今日ちょっと面白いですよ多分、ちょっと近づけますね、はい、相当これは最近のあれですよね、なんかバイオフィードバックとかそういう話とかと、もうテーブル動かしますよねデバイス大好きで、僕もあの人間のメンタルの状態とかどうだったら数値化できるかってすごい、全然僕も皆さんのようなプロフェッショナルレベルじゃないんですけど、あの心拍変動とかからあの最近なんかレジネスが測れたりとかするみたいなのから、自分でこうなんか海外からそういう怪しげなというとあれなんですけど、デバイスとか取り寄せて自分でこうこととかで耳たぶから取ってやったりとか結構いろいろやってるんですけど、やっぱりその人の感情が読めるかどうかっていうので言うと、あの最初にそのメンタリストの話をちょこっとだけすると、あの僕らは別に感情を読んでるというよりか、正確に言うと正確にその感情を読む必要ってさほど実はなくて、むしろ重要なのは読めたように感じさせることの方がメンタリスト得意なんですよ。この人は自分のことを分かってくれてる、あるいはあもしかしたらこの人の言うことを聞けばなんか自分の答えが見つかるかもしれないっていうのを感じさせるのがメンタリストは基本的には得意 で、理由としては人間で自分の感情とか自分の性格をそう正しく理解できている人はほとんどいないんですよ。あなたどういう人ですかって言われた時にそれを表現することもできないし、言われてみればそんな気もするし、違う言い方をすればそれが当たってるっていう風に感じたりもすると、まあ、よくあの、ね、心理学で言われるところのフォアラー効果とかそうですよね。あの A 型 B 型 AB 型 O 型の血液型の、あの科学的根拠は何もないですけど、あの診断を普通に世の中で言われているように出した場合と、あれをシャッフルして出した場合の適正率はほぼ変わらないんですけど、B 型と O 型入れ替えて A 型と AB 型入れ替えてもあれは当たってるって感じるんですよ。そういうところからスタートしてきていて、だから僕らはどちらかというとなるべく相手の感情を正確に把握する方が、まあ、いいのでそれに努めるんですが、どちらかというとそれをどう表現するかの方がすごいあの大事かなと思っているタイプですね。だから今のお話でいうと、例えばその目線の動きからあのお客さんがその購買行動を取るときにどれぐらいその買おうとしているのか、何を買おうとしているのかが測れるのであれば、僕らができることはどちらかというと本人が選んだものが、あるいは本人がその何となく手に取ったものがどれぐらい本人にとっていいものなのかってことを納得させるときに使うのがメンタリストの側っていう感じです、ね、そうするとますます皆さん興味あると思いますそうだね、よく理学と理工学ってあるじゃないですか、あれと近いと思っていて、理学の場合は基礎研究があってそれを工学的にどういうふうに使って製品化するかとか理工学が担当するじゃないですか、ざっくりですけど、心理学の場合その工学に当たる分野はないんですよね。基礎研究があって心理学者がいるんだけども、その心理効果をじゃあどうやってビジネスに使うかとか製品に落とし込むかってことをする人があんまりいないので、僕はそこが面白いなと思ってそっちをやってるっていう感じですね。だから僕は結構最近コンサルティングとか、あとは最近作ったサービスで Wiz っていうサービスがあって、これはあの出会いをマッチングをさせるアプリなんですね、まあ、結婚相談所の真面目なバージョンみたいなイメージをしていただくと分かりやすいんですけど、あのアメリカの科学アカデミーとかの発表とかでも、今オンラインで出会ったカップルの方がオフラインで出会ったカップルよりもその満足度が高いっていう研究があって、アメリカでも本当3人今1人3人1人だったかな、3人1人ぐらいはオンラインで出会って、まあ、結婚したりとかカップルになったりとかしてるっていうのがあるんですよ。でそこを元にして
そのちゃんと科学的に心理学的にどういう人たちを出会わせればいいカップルになるのかとか満足度が上がるのかでもっと言うと会ったカップルってやっぱりお付き合いとかしてると相手が信じられなくなることとかあるんですよ、うん、そういう時にいや2人は本当は分かり合ってるんだよ誤解なんだよってどうやったら納得させられるのかってところまで考えてサービス作ったら面白いねって話になってだから僕は研究はしてないんですけどいろんな研究者の方がその研究されてる論文をいっぱい調べてでそれをどうやったらサービスに落とせるかってことをやってるっていう感じですなのでさっきのセンシングの話はめちゃくちゃ興味があるとはい、いう感じですね、今日の放送で、はい、というと、そのコンサルもやっぱりマーケットの分野とかのコンサルが多い、はい、多いですね、結構ジャンルはいろいろでというのはその心理学的な事象が適用できないところでなければ基本はいけるんですねだから例えば、やってるところだと歯医者さんとか あの椅子あるじゃないですか、はいはい、ああいう椅子を作ってるメーカーさんのコンサルみたいなものをやらせていただいてるんですけど歯医者さんの椅子を作るのになんでメンタリストがなんか役に立つのかっていうと一見わからないんですが例えば新商品を出すときにどういうふうな広告を打てば反応がしやすいのかとかどういう言い方をすると多くの人が買ってくれやすいかとかそういった話がやっぱりできるので、でまあ一応ベースは心理学なんですけど実際の現場でそのマーケットでそれが通じるかわからないのでそれをテストしてテストして成果が出た場合は採用出なかった場合は違うやり方を探すっていうスタイルなんですねすいません、遮ってしまって。いやいやいや、どうもです。これすごいテンポですんで。いや、なので、ちょっと私たちのスタンスとしては、今日はですね、それを今おっしゃっていただいているのとですね、はい、ちょっと噛み砕いて、気にしていただいて、はい、ちょっと私たちのヒントをいただきたいというのが、はい、正直なところですね。で、ちょっと、これ本当にぶっつけなんで、全く事前の打ち合わせないんですけども、ちょっとこちらの、とりあえずの考え方で、希望でですね、はい、ちょっとこんな項目を作らせていただきます。僕も完全に無視して今喋ってました。いやいいですいいです。それでいやいやもし変えた方が良ければ変えますけども。なぜこの段階が聞かされたのかが今お話ししてるんですね。でどうすれば心が読めるのか。どこ着弾されるのかっていうと、あとそれでやっぱりそれを読むと同時にですね、どうやったらコンサルができるのかというのの、はい、ちょっと基本的なものを教えていただければありがたいなと。それで今もう本当に4番までいっちゃってると思うんですけども、それで多分これから大吾さんほどじゃないかもしれないけども AI が人の心を読ん でしかもそれをいい形でフィードバックしてっていう時代は多分まあ来るんだなっていう感じはしているので、そういった時にですねどういう時代になるのかなそれがどういう時代なのかないい時代なのか悪い時代いい面悪い面あると思うんですけどどういう時代が来てでその時に、今どういう準備をしておけばいいのかなっていう話をですねもしさせていただければありがたいなと思っておりました。で他の項目はいいですか？っていうかいいですか？この項目もう何話しても大丈夫なんです全然大丈夫ですから、はい、上が見えてないよってニコニコの指摘があるんですけど聞き取ってください。じゃあ1番目からどうやって人の心を読むのかというあたりからちょっと、はい、2番ですね。あ2番かそれこれからする話はどうやったら心を読めるのかどうやったら心を、まあ、操作する動かすことができるのかで最終的には AI が心を読んだり操作する時代になった時に人はどう生きればいいのかっていうこの3つ、まあ、そうですよね。人の心を読むなんですけどこれ結構難しくて例えばよく僕テレビとかで仕草からあなた今こういうこと考えてましたねとか言ったりするんですがあれはもう完全なエンターテインメントで、単独の仕草から人間の心理状態を一つに規定するのは、まあ、無理っていうことが、まあ、分かってる。そう言っていただいて私安心しました。はいはいはい、そうなんですよ。だから基本差し上げた本とかも一応エンターテインメント上なのでそういう話とかも、まあ、もちろんありがとうございます書いたりとかはしてるんですがでこれ僕一番最初に出したのが文庫版なんですよ。だから今思うと結構直したいところも結構あるんですけどパフォーマンスをメインにやってた頃はこういうことを考えてたってことをちょっと見ていただけるかなと思ってちょっと差し上げたんですが結局大事なのは例えばよくテレビでババ抜きとかやるときに ほとんど尋問です。使ってるテクニックはエンターテインメントなのでだから例えばババ抜きでカードをどこに置くかっていうのと本人の性格は言ってしまうとほとんど関係ないんですよ。まあ、多少は関係あるんですけど一義的に表現できるものじゃないんですよ。例えばアスリートの方でを挑発するとなぜかど真ん中5枚カードがあって1枚どこかに置くんだったらど真ん中にも確率が高くてそれで1回負けると悔しがってもう1回やるとですねまたもう1回真ん中に置く人は結構いるんですよ。つまりそのストレートに戦って勝ちたいみたいなのよっけある人はやっぱ真ん中に打たりとかジンクスで真ん中って決めたりとかする人もいるんですけど全員がそうなるわけじゃないんですよね。だからあんまり意味がないんですよ。でじゃあどうすればいいかっていうとここは尋問のテクニックで顔に出るようにしてしまえばいいんですね。
だから読むっていうのと操作するっていうのを僕らあんまり分けてなくて、尋問で顔に出やすくして明らかに分かる反応が出たらそれは答えっていうことなんですけど、そうなんです。つまりやってることはあなたどこにジョークを置きましたかって例えば聞いてるだけなんです。何考えてますかと。それを言葉で明示してないものをその明示してないんだけど明らかにこう様子がおかしいとか動揺してるとかっていうのが見えれば分かるじゃないですか。でそれをさも当てたかのように見せてるっていうやり方なんですね。だから例えばカードの場合だったら5枚カードがあるんですけど、5枚の中で僕いつもやるのは、ど真ん中と左右 と、右から2番目左から2番目一番が中途半端な場所ですね。この3つのエリアに分けるんですけど、例えばアスリートの人で負けず嫌いになったらすごい挑発するんですね。挑発してこれだけ挑発に寄ってくる負けず嫌いなのだったらもう間違いなくど真ん中置いてますねって断言するんですよ。これプッシュステートメントって言うんですが、でこうした時に相手が表情を全く変えないし余裕の状態だったらどういうことかっていうと、指摘されても問題がないってことだから僕の嘘が外れてるってことなんですよ。そしたら真ん中じゃないってことが分かりますよね、論理的に。でさらに例えば堀江さんとかとババ抜きやった時なんかすごい盛り上がったんですけど、その時は堀江さんは変わったタイプなんで多分両端に置くタイプだと思うんですよねって言った瞬間にこう体が固まって急に喋らなくなって目をこう下に向けるわけですよ。そしたらそれは完全に抵抗できない、もう言っちゃってるじゃないですか顔で。微表情を読んでるとかでもないし仕草を読んでるわけでもなくて明らかにおかしいって出るんですよ。でそうなった時に断言して攻めてくるんです。あ、やっぱ当たってますよねってことは右か左かなんですかね、あ、右利きですよねってことは迷ったら左の方に置く確率が高いんですけどどう思いますって攻めてくるんですよ。でそれで余裕が見えたら今言ったことが外れてるから逆だし、もし固まっちゃったりとか人によって諦めるんです途中で、もう負けたみたいな風に。そうするとそれが明らかなそのシグナルとして分かるんで、僕はもう心読んだかのように当ててるだけで、やってることは尋問と同じ。ちょっと堀井さん何回かやられてますね。堀井さんはもう挑発しまくってるんで一番最初から。堀井さんの YouTube にある動画僕200本ぐらい見たんですよと。だからもう今回は堀井さんがどういう行動を取るのか大体分かっちゃってるんですけど、ちなみにこれ収録5分で終わっても番組できますとか言ってるんですよ。カットされてますけど、そうするとカチンとくるじゃないですか。あ、カチンとくればくるほど人間の行動って読みやすくなるんで、あ、そういうやり方をしていくって感じですかね。ちょっとごめんなさい、真面目モード戻っていいですか。はい、どうぞ。そうか、そのやり取りだけだっていうのが、いやいやいや、っていうか、その、うん、私頭の固いモードで。どうぞ。あ、ちなみに私はですね、よくあるのが、この人こう思ってるなっていうと、本当にそう思ってないと。だから私は割とトンチンカンからなんですね。で、この本ちょっと読ませていただきますと、はい、驚いたのが、あ、なるほどなと思ったのが、目つぶって想像してくださいって言った時に、はい、実は目の中が動いてるのは目つぶってても分かるとか。そうですね。多分だからその、やっぱり見てるポイントで普通の人が見ようとしてるところはかなり見られてるんじゃないかなっていう気がするんですけれども、例えばちょっと筋肉の動きも、はい、なんかちょっとそういう変な一端でも筋肉の動きとかでいうと、僕も最初は表情、いわゆる心理学者でいうとアメリカのポーリュクマンという人が表情分析学っていう学問を一応始めた人で、その本をすごい読んだんですよ。で彼が言うには人間は基本的な表情、言語の壁とか文化の壁を越えた基本的な表情というのがあって、でそれを読み取れば患者が読み取れると主張してたんですね。で僕最初それを勉強してやったんですよ。で多少的中率上がるんですね、やっぱり。でこれは最初は僕表情が読めてるからだと思ってたんです。表情や仕草が読めてるからできてると思ってたんですが、最近どうやら違うらしいっていうことが分かって、でこの微表情に関するいわゆるこう反その微表情 のいわゆる論文とかその学問を反証するような論文がどんどん上がってきていて、つまり何が言いたいかというと、表情を読んでも人の心が読めないっぽい今の科学だとっていうのが、これ面白い。その視線とかは別なんですよ。視線とかは別なんですけど、表情だけで言うと難しいよねっていう。でさらに微表情ってもうスーパースローカメラとかで撮って、でそれをスローで再生してやっと分かるぐらいのレベルなんですよ。だからそのリアルタイムでは使えないよねと。じゃあ何が大事なのかっていうと、いわゆるその EQ とかに代用されるような共感能力みたいなものはすごく大事で、微表情の分析をしたりとか相手の表情とか、あるいはその一点仕草とか、こう手をどこに置いてるかとか目をどこ動いてるかとか、そういう表情の一点を読むよりも、例えば最近流行ってるようなマインドフルネスの瞑想だったりだとか、あとは最近面白かったのは純文学を読むと共感能力が高まるっていう研究があって、そういった人間の感情に反応する、そもそも人間がもともと持ってる共感能力を高めた方が相手の心が読める
直感的に読めるっていうのが主流に今なってるんですよ。だから僕が 今は、まあ、思うんですけど、その本には表情の話がたくさん書いてあるんですけど、その時は僕表情のことを信じてたんです、うん、ところが表情を見ると何がいいかというと、もともと日本人とか特にそうなんですが、あんまり人の顔見て喋らないんですよ。でこの人どういうことを考えてるのかって考えながら喋らないんですよ。だから あんまりこう嘘を見抜けなかったりとか的中率が下がるんですけど、表情を見るようになると、あ、この仕草をしたってことはこうかなとか、あれ今までと違う顔してる気がするなみたいな、その違う場所を見れるようになるんですね。でそれからおそらく共感能力が、相手に対する興味が増えているので、共感能力が高まって、なんとなく相手の心が分かるようになってただけだったんだなっていうのを今思ってるので、だからもし表情をその何かでこう画像とかで処理して心を読むっていうことをする場合に、おそらくセンシングの技術っていうのは先生方が専門だと思うので、多分そこは全く問題ないと思うんですけど、心理学者側にその表情から一時的に人間の心理状態を把握するその理論が今できてるかっていうと、多分できてないと思う。例えば目線とかでたくさんその商品を見てるかどうかとか、あとはそのいわゆるこうビッグデータ的な感じでどういうふうな歩き方をしたりとか、何回こう商品を手に取った人が購買率が上がるかとか取れると思うんですけど、そういうレベルにおそらくなると思います。で今日すごいそのこのご依頼をいただいて、 AI が本当にメンタリストになれるのかっていうのをテーマでいただいた時に、僕は最初に思いついたのが、僕よりもはるかにすごいメンタリストがですね、もうウェブ上に存在してるんですよ実は。その名前はですね、アキネーターという名前の、昔流行ったんですけど、何ですか、あ、質問してくやつですね。そうですそうです。もう完全なただのビッグデータなんですけど、アキネーターっていうかランプの魔人みたいなのがいて、芸能人とか有名人、みんなが知ってるような有名人を一人想像してくださいって聞かれるんですね。で一人想像すると、で本当にイエスノーとかで答えるような簡単な質問を答えていくと、最終的にあなたがイメージしてるのはこの人ですねって当てちゃうっていう、チャットボットみたいなやつですね。そうです。基本的にはもう本当に今 AI と呼べるような技術ですらないんですけど、もう僕が大学生とか高校生ぐらいの時からかな流行っていて、で今でもウェブ上でもできますし、アプリでもあるんですけど、あっちの方がよっぽど僕はすごいと思う。無数の選択肢から出れるので。だけど私その AI 化にする場合に、はい、まあ、DAIGO さんの本を読んでも今のお話聞いても、うん、やっぱり人間って錯覚に持っていく必要、錯覚して共感して心を開いた時に現れる表情だったり、うんうん、読めない時にこう揺するとか言ってたじゃないですか、うんうん、だからなんか今のその AI とかセンシングっていうのは受脳的な話であって、うんうん、もう見てるだけだと、うんうん、でた確かにこう見てってこの頻度が高くなったら買うっていうデータを積んでいけば分かるんだけど、うん、もっと先に商売しちゃうとしたら、この商品を大量に在庫で持ってます、これ売りたいですとか言った時に、うん、こう進めようとするとやっぱり機械も、うん、まあ、誘導的なことをしていかないといけないのかな、うん、で、まあ、最近 Amazon さんとかでもこうおすすめで、はい、ありますね、そういうのありますけど、もっともっと進んでいかないと、うん、機械側もアクションしていかないと、うん、AI 化にならないのかなと思ったりとかしてるんですけど、うん、そういう感じはどう思われますかね。やっぱアクションしないと引き出せない、まあ、そうですね。あとは難しいのは信用とかの問題があって、お金と同じだと思うんですけど、例えばビットコインとかなんかあれ別に何にも使えないし、その実態もないし、例えば最近のイーサリアムの崩壊とかああいうのでも、本当にビットコイン持ってたのかどうかしたら怪しいような状態があるわけじゃないですか。でも値段はどんどん上がっていくと、流行ってるから、みんなが価値あると信じてるから、宗教でも何でも同じだと思うんですけど、この信じれるかどうかっていうのが大きなポイントで、例えば僕が大学生の、ね、まあ、終わりぐらい、大学院に入ったぐらいからメンタリストに興味を持ってやり始めたんですけど、本格的にはテレビに出てない時は僕は何言っても当たってるっていう人は、まあ、割と少なかったんですよ。で僕結構そういうの好きなんで、例えば学食とかに行って女の子とかいるじゃないですか、そういう子たちに普通にこういう性格でしょって全く同じことを言ってみたんです。で何人が当たってるっていうか、そのいわゆる、まあ、簡単にエクセルなんですけど、データを取ってみるわけですよ、まあ、そうすると、まあ、半分いくかないかないかなぐらいなんですよ。ところが今やったら9割超えちゃうんで、全く同じ文章で僕は言うんですけど、それは何かというと社会的証明っていうのが載っていて、心を読むというキャラクターの人間が言うから、もしかしたらそれが正しいのかもしれないと思ってしまうのが人間の残念なところなんですよ。だから誰がどのように言うのかってことがすごく大事なので、例えばその AI でも、僕なんかすごい、その元々僕は人工知能の材料系の研究やってたんですけど、なんかその全然その実際に適用できるようなレベルじゃないんですけど、スピングラスとかそういうのを慶応でやってたので、
今あのターミネーターのチップが作りたいってずっとそこに入ったんですけど、まあ、なかなかもうその、ね、まあ、難しい話だと思うんですけど、ただスピントロニクス、ああそうです、スピントロニクス系ですね。今流行ってますね、スピントロニクス。僕があのね、あのあれなんですけど、入りたかった研究室が慶応にあって、斉藤先生という人がやってる研究室だったんですけど、なんかあの、卒論でネイチャーとか載っちゃうような学生とかがいるようなレベルのところで、でお話聞きに行ったらすごい面白くて、あのいわゆる個体材料の中では真空の物